これはね、自宅の集魚灯っていうね、LED の玉光らす発電バッテリーでね、ちょっとさっきこれの前に撮った動画ではね、ダイオードとかね、コンデンサーがついてないやつで、で今ちょっとこう発電バッテリー1個に対してね、1個のダイオードとコンデンサーとちょっとつけてみました。ちょっと今つけてない、状態でね、一応というか、テスターの方ね、DC の12に合わせて、今6ボルトね、6、さっきこの前の 動画では8ボルトほどね、言っとったんですけど、結構抵抗が発生してんのかなと。で、こっから、さっきの1個前の動画ではね、点灯したら3ボルトだったんですけど、これもちょっと点灯したら 3.2 ボルトほど。一応発電バッテリーね、直列につないだ末端でね、さっき3ボルトのやつが、ちょっとこういうちょっと方式にすると 3.2 ボルトほどね、ちょっと 0.2 ボルトほど上がってるかなみたいな、ちょっとここの設定をね、3ボルトにちょっと変更したら、一応ね、常に3ボルト振り切ってるね、状態になってますんで。でもちょっとね、最初の、この辺の仕上がり関係からすると、ちょっと汚らしいんで、またね、休みの時とか、基板とかちょっと買いに行ってね、綺麗に並べたやつに配線とかした方がいいんじゃないかなってね、一旦ちょっとテストでつけてみました。これでね、ずっと3ボルト振り切るぐらいになってますんで、ちょっと見た目がね、悪いし、ちょっとこう、良くないなって。通常でもちょっと抵抗が発生して、もともとのやつでね、8ボルトいっとったやつが6ボルトしかいかないんで、この辺またちょっと外して、新しいね、もう線だけに、ダイオードだけってね、言うのもやりたいんですけど、ちょっと、めんどくさいなと思って。パワーをね、もう上げるんであれば、発電バッテリー、大きくするか、ね、数増やした方が、いいんじゃないかなと思います。一応ね、テスト的にはこんな感じで。一応ね、3V ずっと振り切ってますんで、以上です。